関西電力の岩森と言います。それでは、資料19の4で大井発電所敷地内の破砕帯についてご説明をさせていただきます。前から多くの人が指摘しているように、これ断層のトレース自体がね、私はやっぱり信用できないということだと思います。だからいくら大バハマのデータをそれは間違いないと思いますよ。あそこは活断層でないし、活動性は更新性以降否定できるけど、それと今みんなが問題にしているね、サイトのところの特にトレンチの壁面に見えている破砕帯っていうのはもう傾斜が全然違うわけですから、同じものでない可能性もやっぱり出てくると。だからそういうその資料もやっぱり不備な点がいっぱいありますので、それを考えると私個人は活断層がないと研究者、一研究者としての心証としては活断層ないと思いますけど、それをきちんとする証拠立てる情報っていうのをやっぱり出していただいてないというふうに思いますので、個人的にはやっぱりきちんと現地の調査をやっていただきたいというふうに思います。今日、示していただいたその特に写真に関してですが、これブルーシートとかパイプでそのカバーされているものがほとんどなんですね。確かにその壁面の養生とかいう今言葉がありましたけれども、これ必ず我々要するに学術的なトレイ調査だと全面の写真というのをパイプやブルーシートなしで一旦撮るんですね。でかなりつなぎ合わせて拡大版を作るはずなんですけど、その資料がないというか、それが公開されないというのは非常におかしいです。写真も大事ですけど、地質コンサルタントの人が実際にやったねスケッチの原資を見れば、そういう今みんなが疑問に思っていることはきちんと答えが出てくるんじゃないかと思うんですが、そういうものは見つからないんでしょうか。当時20数年前にやっていただいた地質調査会社の方にもですね、何回も倉庫を探していただきましたし、我々も実際に地質調査会社の倉庫に乗り込みましてですね、実際探しましたけども、やっぱり残念ながらですね、ございませんでした。で唯一あったのが今日お示ししている写真だけでございます。まあ、これは今から今更言うのもおかしいんですが、やはり賛成材料としてですね、十分我々は真摯に受け止めたいと思いますし、まあ、今後の反省材料にしたいというふうに考えています。残念でございました。他にいかがですか。内住民代表、調査はすべきだと思います。それはですね、お示しいただいたいくつかの資料、今日初めて見る資料たくさんあるんですけれども、活断層でないと否定するような資料はほとんど分かりません。8ページの図を見ると歴層が少し曲がってるように見えませんか。いろんな要素があって全く否定しているというふうにはとっても思えないので、これだけいろんなことがですね言われている以上は再調査をやるべきだと私は思います。委員の意見を聞くとですね、やっぱりその大井と歯科に関しては再調査の方向というか再調査した方がいいという意見がほとんどだったと思うんですが、保安院として今日のこの時点できちんともう指示をするという方向を固めているということでいいんでしょうか。それについてお答えください。我々この会議を開いてですね、もちろん内部で議論し速やかに方針を決めて対応を行うということでございます。現時点で結論ありきでですね、我々こういう結論ありきで最初からシナリオありきで議論に臨んでいるわけではございません。やはり先生方専門の先生方が専門的知見からどういう意見があるのか、それを踏まえての対応になりますので、組織的に保安院としてのどう対応するのかというのは、まあ、速やかに戻って、検討院内で検討してそれで対応すると、そういうことです。一方でもう確実にしかも大井についてもこれだけもう再調査をしなきゃいけないという意見が大多数だったにもかかわらず、そうならないということがあり得るんでしょうか。今日の先生方のご意見非常に重たいものだと私ども考えてますので、当然先生方のご意見を踏まえて我々対応していくということになります。